これは南高梅なんですが、一本しかないので、まあほとんど実をつけませんので、これは南高梅の収穫用じゃなく、家内がここにキウイの、これはメスですね。そちらに見えるのがオスなんですが、それでこれは支柱を作る代わりに、この南高梅の木を利用して絡ませてということで、3年前に小さなオスメスの苗木を家内が植えたんですね。それで今年は皮に毛がないタイプのキウイが数個ついただけで、収穫はまあ来年からだと思うんですがね。それでこの南高梅のと向こうの裏山のシャチの間に新しい通路を作っている作業をしている途中なんですが、向こうの方で笹根に取り囲まれていたタイベジタブルナムアトール一株を掘り上げてここに植えたんですね。こちらをもっと削っていって通りやすくするつもりなんですがね、これの下にですね、長い笹根がこちらからこちらに伸びていて、バナナ苗を掘り上げないといくら引っ張っても取り出せなかったんですね。それでやむを得ず一旦掘り上げて、これが植わっていたところの笹根や竹の仕掛けをもっと掘り上げないといけないもんですから、まあ、ここに植えたんですね。まあ、来年は梅の枝葉とこのバナナの葉っぱが絡み合うことになると思いますが、まあ、バナナは他のものと触れ合ったり絡まれても、まあ、伸びていきますんでね。それでこういう作業をするとですね、いろいろな木の根っこやもちろん笹根とか竹の地下茎ですね、こういうものとか出てきますよね。まあ、これだけの不織布ポットに入れた土を掘り上げますと、竹の地下茎とか笹根だけでもなかなか大変な量の いずれはぼかしにするか、乾燥したら燃やして灰にするような、現時点ではまあ粗雑なゴミみたいなもんですね、まあたくさん出るわけです。一番簡単なのは乾燥させた後燃やして、剪定枝などと一緒に燃やしてですね、灰にすればギュッと重量的には減るわけなんです。ぼかしみたいになるまでこういう程度のものですと2年以上待ってサラサラとした土になるまで、まあ、ほかしておくこともできるんですがね。
まあ、そこから肺からですね、よみがえる笹根とかが出ないようにするには焼却して肺にするのが一番安全ですね。まあ、こういうものは下の方からまた笹が出てくる場合もあります。虫や微生物に分解されるまでに余力を使って笹の葉が出てくる場合もあるんですよね。まあ、これはちょっと意味深長でしてね、これまでにあれこれ話してきました。中で輪廻と関係ある問題が一つありますね。よみがえる笹根からの笹の葉なんていうのは、まあ、消えた灰の中からなんとかかんとかがまたよみがえるというような歌の一節に似ていましてね、肉体がなくなっても肉体があった時に共に活動していた心的エネルギー、心のエネルギー、そこに執着という強烈なしがらみエネルギーがあるわけです。まあ、それをサンスカーラ、潜在印象、あるいはバーサナー、実家、両者を一体にした執着エネルギーと言ってしまえば簡単じゃないかと思うんですが、それはですね、肉体を仮想にして骨だけになっても肉体、それから残った骨、遺骨とともに存在しているわけじゃありませんので、肉体死とともに生命エネルギーのうちの執着エネルギーとして、まあ、それを原因体、カーラのシャリーラという場合もありますね。あるいは第八式という場合もあります。とにかくそこに残っていた心的、心の執着エネルギーは肉体が線の風になってもなくならないんですね。それは必ずしも肉体がなくなってからですねの話だけではなく、まだ生きている間にも見られる現象としてあります。例えば、だいぶ前ですが、京セラの社長をしていた方が出家するとかわめいて、またビジネス世界にすぐ戻ってきましたよね。もっと軽量級のお話では、ソフトバンクの孫さんが60になったら引退して絵でも描いてのんびりしたいなんて言ってて、引退せずにますます借金王への道を歩んでいますよね。それらはどういうことなんでしょう。孫さんが絵をたしなんでのんびりして絵でも描いて余生を送りたい、それは一つの本音でしょう。それから
出家したいと言っていた方が座禅もしたい、そして出家者になりたいというのも本音の一つですが、御了人の本音の一つではあっても、その他にビジネス欲という本音がまだ火を灯していたのに、彼らは気がついていなかったということなんですね。で、それがメラメラ燃えてきたので、出家もしなければ隠居画家にもなれないでいるわけです。つまり生きている間に執着エネルギーがですね、消えたように思われてもまたメラメラと燃え上がってきたわけです。まあそれを本人たちが自覚できなかったというのが問題で、第三者たちがどうこう言うべき話じゃなく、私が言いたいのは自覚できるかどうかという問題、つまり自分ごとの問題なんです。人ごとじゃなくね。このお話を聞いていただいている方々同様、私にもいろいろな本音があります。のあるヨガ生活、これは本音で、もう40年近くやってきていますから、一番強烈な本音であるのは間違いないんです。じゃあそれだけに徹して他のことには手を出さなければいいじゃないかと人も思うでしょうし、私もそう思います。しかし多少他にもあれこれ関わってしまうことがあるわけなんですね。そうすると、まあそれを私が今生余生を終わるまでに完全に余字、余は余る、字はことから手を引いて、それらを完璧にシャリ捨て離れてしまえば、あとはノアルヨガ生活を、あるいはそれに似たような境涯を何度か繰り返せばおしまいということになるのは知っているんです。しかしもし私がヘマをしてですね、今生いろいろな余事に関わって、それがしこりとなって私の心的執着エネルギーの一部として組み込まれたままであると、それは次また肉体、原因体に対しては粗雑体という言葉を使いますが、肉体と心が一体となって生まれ変わってしまえば、抱え込んでしまっていた心的エネルギーを次また解消すべく悪戦苦闘しないといけないということです。ですから完全に残り火が消えてサラサラとした灰だけになって、もう何もそこからはよみがえらないという状況まで完璧に心的エネルギーを
解体解消しないといけないということですね。でないからどのような生き物でも同じような境涯を際限もなく繰り返す、まあ、空海和尚が言われたように生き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 死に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 しても生死は止まないということですね。止まない限り心的エネルギーを原動力としてこの現象世界はこのように我々凡人にとってはあるわけなんです。しかし全てのジーバ、個的生命が完璧な肺になって心的エネルギーを何も残さないとしたらどうなるでしょう。現象世界というのはないんです。解脱者にとっては今も現象世界というのはリーラー遊戯お遊びとしての虚出没夢でしかないわけなんですが、解脱していない生き物たちにとってはですね、現象世界こそが唯一の自分が依拠している世界なんですね。ですから解脱者が極めて少ないというのはある意味では現象弦が現象世界を許容している、あるいは荒らしめて個人ジーバたちの暗く生活を眺めている。そして解脱すれば永遠至福しかないというチャンスを与えてくれている、まあ、そのように解釈することができるわけですね。でどちらを選ぶかという時にこのシャバ世界から出家して永遠至福と一体一如になりたい、没入してもうこのような暗く現象世界には戻りたくないということを完璧に実現できる人は地球上に何十億の人間がいて10名いるかいないかぐらいの確率しかないということですね。どちらを選ぶかは個的生命それぞれの問題で、人ごととして論評すべき問題ではありません。私としてはラマのマハラシのようになりたいと思って今の生活をしているだけで、まあ何十年も一緒に暮らしている家内がそういうことを思考しない、あるいは思考するには非常に未熟な精神しか持っていないということも人ごとであって、私がいくらけしかけたってしょうがないことなんですね。
ある時まではヨーガワーシティの活動とともに自分一人で朝30分40分とか瞑想を続けていましたが、まあそれも途中で途切れておしまい、また次チャレンジしても途切れるでしょう。しかしそれを繰り返していって人生でもう嫌だという絶望を味わえば、いずれは永遠至福を思考するチャンスがやってくるわけです。ですから人生において絶望するほどの苦境に出会うことは祝福された出来事なんですね。